皆さんこんにちは、渡辺和樹です。今シーズン大注目のブレードテクノロジーを搭載した S レースシリーズを紹介します。S レースプライムはアスリート志向のスキーを楽しんでいただく方、技術戦とかマスターズのレースに出る方に使っていただきたい一台です。センター 65mm ということでかなり細身のスキーですので非常に切り替えが素早くいきます。またセンターからテール部分幅が急激に広がっています。スキー全体にカーブがあるんですが特に後ろのビンディングの下付近のカーブを使ってあげることでこのスキーの本来の良さが出てくると思います。他のスキーと違うのはこのレインボーソール、表面だけでなくスキーのソール側にもこの独自の綺麗なカラーリングが施してあります。他のスキーと一線を画するデザイン、そしてフィーリングを感じていただくことができると思います。S レース SL プロ、このスキーはですね S レース10、12とは違ってレーシングタイプのプレートがついてます。スキーの芯材などスキーの本来の強度もかなり上がっています。硬い斜面でのキレとか走りといったものも12、10といったスキーより格段上になっています。ですけどスキーのサイドカーブ形状自体はセンター 68mm っていうショートターンモデルではあるんですが、ショートターンだけじゃなくてミドルターン、ロングターンにも対応するカーブになっています。このスキー155からサイズ設定があります。155、160、165、170とありますので少し短めのスキーを必要とする女性の方、技術戦なんかにチャレンジするレベルの方でもお使いいただけますし、もちろんプライズ検定あるいは指導者検定にチャレンジする方にも使っていただくことができます。雪質への対応もある程度効き、その中で鋭いエッジができるキレと走りを両立させたモデル S レース SL プロ。S レース12、このスキーが今回新しくなったこのブレードテクノロジーのフィーリングを一番感じさせてくれるスキーじゃないかと思います。S レース SL プロとかはレーシングプレートがついてるんで当然のようにエッジグリップは強いしスキーの走り感は出るんですけれども、このブレードシステムやはりスキー全体に圧を伝えながら雪面をスムーズにスキー走らせていくっていうフィーリングはこの12の方が感じられると思います。スキーの操作性もある程度高く、そして硬いバーンでの切れ感も持つということでかなりハイレベルな人にも使っていただけるんですが、逆に1級レベルにも到達しない、まだあまり技術レベルが高くなっていない人にも対応してくれます。かなり上級者から中級者ぐらいまで幅広いスキーヤーの方にお使いいただける1台じゃないかと思います。皆さんこんばんは、渡辺和樹です。今夜もよろしくお願いいたします。サイバースキーレッスン体験コース、今回多分4回目のライブ配信になります。皆さんのコメントお待ちしております。よろしくお願いいたします。お早速有賀さんコメント入ってきました。S レースプロ GS についてコメントお願いします。 S レース、プロ GS ですね。これはですね、ちょっとカーブ、割とですね、12とかと違って少し10、175は少しきつめ、それから182は、そんなに少ない感じなんですけど、結構少し前にというか、パラレルレースっていうのがワールドカップとかでやるんですけど、そこで結構使われたカーブとかを使ってるんで、この175、82は多分数が少ないと思うんですけど、結構
いいフィーリングで滑れると思います。かなり、スキーも走るし、もうほとんどというか、これはもう競技用のフィーリングになると思います。なかなか手強い板でもあるんですが、使いこなすとすごく楽しい板じゃないかなと思います。ということで、いきなりコメント言っちゃいましたけども、あの早期の受注会、この前もちょっと言ったかな、早期の受注会、結構大きなお店では始まってますね。皆さん行かれましたでしょうか。ね、今年はやっぱり、まあ、コロナの影響があったり、ウクライナ問題があったりして、かなり品薄、特にあの上級モデルの限定モデルとか限られたモデルに関しては、かなり品薄の状況になってきてるそうなんで、早めに、まあ、オーダーするなり、ちょっと、予約なんかを入れていただいた方がいいんじゃないかなと思いますし、まあ、お店によってはですね、もう、品切れになってるお店、機種によっては品切れになってるお店があると伺ってますんで、何かこう狙っているものがあれば、今期はちょっと早めに、手を打っていただいた方がいいんじゃないかなと思います。ちなみに、まあ、ウクライナって結構スキー靴でいうとインナーブーツなんかを作ってるところ多いんですよ。まあ、ブーツのシェルがあっても中のインナーがないと靴になかなかならないですし、まあ、インナーとこう似た形状のクロスカントリーのブーツとか、この道具に関してはかなり、ウクライナ産のものがあるので、ちょっとそちらの、用具を欲しいという方は、早めに手を、手配した方がいいかなと思います。またですね、エッジとか結構ロシア産の材料を使ってるブランドとかもあるっていう聞いてますんで、なかなか材料がないとやっぱり道具が作れないので、本当に、早めに数が少ない中、見つけていった方がいいんじゃないかなと思います。ですね、今日ね、たまたまちょっとこれわかるかな、あ、こっちか、ニュージーランドの友達から写真が来たんですよ。これね、リマーカブルっていうスキー場に上がっていく道路と、スキー場のレストハウス前と、多分レストハウスの中、まあ、吹き溜まりになったりして、こういう感じで雪が積もったんだと思うんですけれども、南半球のスキー場もそろそろスタートですね。場所によってはもうオープンし、仮オープンしているところもあるのかと思うんですけれども、今年も南半球、ニュージーランドとかはそろそろ入れそうなんで、8月の後半にツアー予定してます。8月18日発と25日発、ですね、いろんなショップとかで出してる案内では、20日と27日発ってやってたんですけれども、飛行機の、フライトスケジュールが急遽変わってきて、木曜日出発というちょっとイレギュラーな感じのツアーになりそうなんですけれども、すでにご予約いただいている方もいるんで、結構もうちょっと集まったら今年はニュージーランドの方のツアーなんかも、できるんじゃないかなと思っております。ということで、ビデオの方行きたいと思います。今回はですね、片付け操作、ビデオの方ですね、 1,2,3 って感じで、ポジションの作り方のところと、まあ、押し出しとか回線操作、スキーでこう回し込んでいく操作のところ、それからですね、今回角を立てて、いわゆるカービング系のエッチングをしていく操作のところを、紹介、かなり短めに紹介してみました。ちょっと見ながら行ってみましょうか。ですね、まあ、これはですね、角付け操作っていうことでやってますけども、まあ、ここに至るまでには結構いろんな練習をしてったり、いろんな、動きを覚えていかないとまずいかないんですけども、やっぱりカービング系の操作、ある程度スピードが出てきますんで、まずやっぱ大事になってくるのは、まあ、構えとかバランスとか、滑っていく上でやっぱりスピードに対応する構えであったり、しっかりとした負荷に対応するバランスっていうのが結構必要になってくるんじゃないかと思います。そうするとやっぱりベースの、ポジションの作り方とか、基本動作のやり方っていうところがやっぱり大事になってくると思います。
まあ、ここでも今やっぱり股関節から少し曲げて上半身の前傾角度なんかをしっかりつけていきましょうっていう、説明してます。上体の角度がですねやっぱりこう動きをつけた時に、前後にこう胸の角度が大きく変わったりするとやっぱり、バランス結構崩れやすいです。で切り替えのところはやっぱり基本的に条件が良ければ自分の方から、体の移動を加えていく。まあ、大体スキーのトップの方向と斜面の真下、フォールライン方向の中間になるんですけど、これはまあ目的に応じたり、ターンの深さとかによって変わってくるんですけれども、まあ、それやるためには、やっぱりターンの仕上げ、ある程度、スキーのテール側をしっかり使ってターンを仕上げて、切り替えで斜め前方へ動いていくっていう動きを、ある程度やっていかないといけないってことですね。まあやっぱり常にこう前に乗っていくっていうイメージが強すぎると、つま先に体重かかってると切り替えでやっぱり上に伸びたり後ろに反るような動きができるんですけど、斜面の下側へ、いわゆる斜め前方へ体を進めていくっていうことがなかなかできないんで、やっぱりこの切り替えのサイクルですね、ここはですねレッスンやっててもこの切り替えのサイクルが合ってこない人が非常に多いんですけども、まあ、ここのカービング的なターンになっていく前にやっぱり基本動作のところで前後の切り替えのサイクルをしっかりやっといた方がいいんじゃないかなと思います。ここで紹介しているのはですね脚部主体の可動付けっていうことで、まあ、上半身あんまり動かさないで下半身で可動を立てて、スキーのサイドカーブとかしなりを使ってカービングしていくっていう動きです。肩とか腰のライン水平にしていきますんで、まあ少し斜面が荒れてたりしても、まあ上半身の安定感は出せるんじゃないかと思います。まあこの時にエッジが立ってきたら体の位置を少し回転の内側へ運んでいくのと、やっぱり肩とか腰のラインをある程度水平に保っていくには、内側の膝をちょっと開いてあげると肩とか少し水平になりやすいです。まあ、スキー用語で言うと外向とか外傾、外に向いて外に少し傾いていくっていうバランスが、この内側の膝を少し開いてあげることで、やりやすくなってくると思います。まあ、この滑りはですねバランス重視していく滑りなんで、ちょっとボコボコしてたり、バーンあんまり良くなくても結構できる滑りじゃないかなと思います。はい、まあ、この他にですねこれは脚部だけでこうエッジ立ててる動きなんですけれども、当然体の軸ごと倒していくっていう滑りも、出てきます。まあ、体幹部で、長い軸を使って、エッジを立てていくっていう感じの滑りと、まあ僕のこのレッスンの中では主にですねこのカービング系の動き2種類で分けてやってます。まあ、実際の滑っていく中では脚部でやるとき、それから体の軸を倒すときと両方ミックスして使っていくんですけれども、まあ状況に合わせてこの2つの動きをミックスしていきます。有賀さん、前荷重は一瞬ポンというイメージでよろしいか。前荷重は一瞬ポン。これはちょっと分かりにくいコメントですけど、一瞬ポン。もう少し補足いただいてもいいですか。これちょっと僕お答えしにくい感じです。ちょっとイメージが、すぐ湧いてこないんで、もう少しコメントいただければと思います。まあ可動付けの方法、今言った大きく分けると2種類に分けて僕の方ではレッスンしてます。上体を使わないで下半身だけでやっていくものと、上半身も一緒にこう傾けていくもの。まあこれはですね自分のこの中心の位置を外側にしたり内側にしたり、自分の、重心の位置をちょっと足の外股関節寄りに取ったり内股関節寄りに取ったりすることで、この体の倒し具合、エッジの立て具合をコントロールすることができるんですけれども、ポンからかかと荷重、一瞬ポンからかかと荷重、
多分ですね、これあの切り、今有川さんのこのコメントは切り替えてから前に乗ってる時間はあんまり長く取らなくていい、よくて、それですぐかかと寄りに上とかけてっていいのかなっていう多分質問だと思うんですね、うん、これはですね、基本状況にもよります。まあ、普通の、安定した斜面でしたら切り替えで、少し体が斜め前にこう出るん でその時に、つま先側に行きます。でこのままつま先側にグッと圧をかけていった時の方がいい時もあるんですが、通常の場合はこの前側に乗ってる時間を少し短めにして早くくるぶしの下であったり土踏まずの後ろ、あるいはかかと寄りにウエイトがしっかり乗っていった方がスキーは安定して回っていきます。ずっと前側に圧をかけていくとスキーはまあトップの方が噛みやすくなるんで、もう回ってくることは曲がってくるんですけど、ターンの中盤あるいは後半のところでスキーが詰まってスムーズに曲がらなくなるんで、やっぱり切り替えてから、まあ、条件にもよります、目的にもよりますが、一般的には切り替えから前に出た時このつま先に乗ってる時間は比較的短くて、まあ、時計でいうと2時ぐらいとか3時ぐらい、スキーが真下に向かう少し前ぐらいからもう結構かかと寄りに乗ってターンしていって、いいんじゃないかなと、僕の方では思ってます。ですのでレッスンの中でも比較的早めに、かかと側の方を使ってますし、結構意図的にテールの方を使った方がスキーのタイプによってはこのテール側のカーブがきついものと、緩いものがあります。さっきあのオープニングで流した、サロモンのスキーですとプライムっていうスキーはテールのところすごくこうかテール側が張って、ここにブーツの後ろ側のカーブがきつくなったりするんで、そこを使ってあげるとすごく鋭く曲がるし、逆にプロっていうタイプはそこのカーブが少し緩いんで、ミドルターンとかロングターンも、できてしまうっていう感じで、スキーによってこのカーブのつけてる位置が結構違うんですけれども、スキーの美味しいところ、トップ側の食い込みもいいんですけれども、やっぱりターン後半スキーがスムーズに走っていくっていうことで、ちょっとテール寄りを意図的に使ってあげると結構、スキーって綺麗に回ってくれると思います。まあさっきの動きちょっとだけ説明すると、角を立てていくっていう動きは基本ここではですね、腰の方からこうやって立てていくっていう動きと、それから体ごとこう倒していくっていう動きで、これに分けてるんですけど、このサンプルのビデオの中では、腰のところからこうやって、上体を使わないで下半身だけでエッジを立てていくっていう動き、説明してます。まあ、この中にはですね膝の動きがあったり足首のこういう返す動きがあったりするんですけども、自分のバランスをちょっとこの外側の足の方にとっていくと、体ってこういう外向とか外傾が取りやすくなってくるんで、下半身の脚部でやる操作が結構やりやすくなるし、逆に、自分の重心の位置、おへその位置をちょっと内側の股関節寄りに寄せていくと、体全体がこうやって倒れていくんで、ここに長い軸ができるんで、まあ、安定しているバーンとかはもう体の軸をゆったり倒してターンをしていくとかですね、あるいは、結構ハイスピードで滑っていくときには体から倒れていくけども、しっかりエッジが噛んできてターンの出口に向かっては今度は腰が入ってきて下半身だけの角付けに戻していって次のターンに抜けていくなんていう、方法のもありますね。まあ角付けの操作って言っても何種類かありますんで、いろんな操作を組み合わせながら、角付けの操作をしていくという感じで、カービングターンをやっていただければいいと思います。まあ、カービングターンですね、今のゲレンデ整備されてるんで朝1とか、まあ、空いてる中では、結構気持ちよく楽しめるゲレンデっていうのはいっぱいあるんじゃないかと思います。まあ、混雑してて狭いゲレンデではちょっとなかなかそれはできないですけれども、空いてるところではいい思い通りのターンが描けるんじゃないでしょうか。道具もですね、まあ、各社いろんなタイプがありますけれども、快適にクルージングできる、まあ、カービングターンでクルージングできるタイプのスキーっていうのは、結構揃ってるんじゃないかなと思います。
まあ、あとコントロールだけ忘れないようにしていただきたいですね。コントロールは特にこのカービングターンスピードが出ちゃうんで、スキーの横ずれを使うっていうことと、もう一つはターンのこの深さ、スキーの場合のコントロール主にこの2つですね、ずれでコントロールとこの深さ、これを状況によって使い分けます。まあバーン状況がいい時は横ずれって結構使えますし、雪が少し悪くなっていたりするところではずれて使えないので、この奥をこうやって最後までこうちょっと切り上げるぐらい深く描くことによって、スピードコントロールします。まあでもですね、混雑しているとか人の流れが速いところでこう深くすると後ろから追突されたりする危険もあるんで、まあ、ずれとこの深さで調節する、この2つをですねいつも組み合わせて、場所に合わせて使っていくのが、まあ、一般的な方法じゃないかなというふうに思います。皆さんこんにちは、渡辺和樹です。サイバースキーレッスン2022-2023 シーズン、渡辺和樹オンラインスキーレッスン、今シーズンも新たなシーズンをスタートさせます。レッスンは Facebook のプライベートグループを活用します。その中でテーマに沿ったレッスン動画を毎週配信するだけではなく、ライブ配信を活用しテーマをより深く解説するとともに、参加者の皆さんの質問や疑問点について直接私がお答えしていきます。またマテリアル情報をはじめ、トップスキーヤーからのアドバイスなどスキーの上達に役立つ情報を盛りだくさんで配信していきます。パソコンやスマートフォンを通じ、いつでもどこでも好きなタイミングでスキーを学んでいただくだけでなく、スキーの上達の手法も覚えていただくというのが渡辺和樹オンラインスキーレッスンです。サイバースキーレッスン2022-2023シーズン、スキー技術の向上のみならず皆さんのスキーライフをよりお楽しみいただくためにぜひご活用ください。